不純なモアイです。今日なんですけども、はい、口説き方講座っていう形になるんですかね。はい、で、どうやって、まあ、女の人を、まあ、口説いて、まあ、クロージングして、まあね、いい夜を過ごすかっていうところをご説明できればなと思っています。まあ、これまでね、動画の中でいろんな出会い方とか、教えしてきたと思うんですけど、まあ、いざ出会ったとしても、そこから1対1で、まあ、口説くっていうスキルがないと、まあ、ね、先に進めないので、そこをお話しできればなと思ってます。はい。で、基本的に、まあ、口説くというのは、まあね、いろんな状況あると思うんですけど、一番オーソドックかつ、まあ、ね、状況的に多いだろうっていうのが、まあ、マンツーマン、女の子と1対1の状況になって、まあ、かつ一緒にお酒を飲んでるっていうような状況が一番多いかなと思います。なので、この状況ですね、このシチュエーションの攻略が一番ね、キーになってくるかなと思うので、はい。この状況についてお話しできればなと思います。で、まずポイント、いくつかあるんですけど、まず一つが環境構築ですね。で、どういう環境を構築していくかっていうところ、はい。で、まず、横並びの陣というテーマでお話なんですけど、これがですね、まあ、基本的に、一緒に女の子と差し飲みするとなったら、まあ、前、対面式で座らない方がいいですね。うん。横並びでカウンター席とか、まあ、あと L 字型のソファー的な席とか、カップルシート的なやつとかに座るのが良いです。まあ、というのも、まあ、心理学的にいろいろ話、証明されてたりもするんですけど、対面式っていうのは基本的に対立の構図になるというか、まあビジネス的な商談をするときとかってそうだと思うんですけど、基本的にね、目の前にいる人っていうのは対立関係にありがちなので、自然とやっぱりね、緊張しちゃうんですよね。お互い顔向けて喋ってると。はい。なのでそこを横並びで、まあ一緒に飲むことで、まあ、そうですね、特に人見知りの人とかだと、相手の顔を見たりとかって結構しんどかったりして、なんとか相手の顔を見なきゃっていうところに、リソース使いがちなんですけど、横並びになることで、そのね、会話の内容というか、何話そうかなっていうところに集中できるので、この構図っていうのは、本当に、確実に構築するようにしていただければなと思います。はい、で、続いて、間接照明。まあ、これはですね、まあ、店内の明るさの目安になりますね。というのもですね、暗い、ちょっと暗めのね、お店の方が雰囲気やっぱ出やすいですよね、ムードが。もう、なんだろう、もう完全に、明るいというか、明るくて人が多いみたいな店だと、ムードってなかなか出ないので、ここはね、はい、ぜひ間接照明みたいな、はい、ぐらいの明るさの店を探していただければなと思います。はい、で、続いて、ポイント2が話術です。はい。で、どういうふうに相手と話をしたらいいのかっていうところをお伝えします。はい、まず一つ目、七三分けの法則。はい。これは、紙の七三分けではなくて、まあ、会話の中で7割と3割に分けた方がいいと。で、これ何を意図してるかというと、7割っていうのが女の子が喋る時間。で、3割っていうのが男の子。まあ、自分ですね。自分たちが喋る時間。基本的になので、女性に多く話してもらった方がいいです。まあ、っていうのもやっぱり女の子なので、まあ喋りたがりというか喋ることで楽しい気持ちになっていくってところが多いので、そこはなるべく喋らせてあげましょうと。うん。いうところですね。で、あとは、甘ツッコミと書きましたが、はい。基本的にそうですね。まあ、女の子結構、突っ込んで欲しいみたいなところってあるんですよね。なんか、自分のちょっとドジしちゃった話とか、なんかね、結構突っ込みどころの多い話題とか出してくるので、そこに、まあ、バッサリ、厳しめの突っ込みっていうよりは、まあ、甘く、突っ込んであげると、まあ、結構ね、喜んでくれるし、なんだろうな、やっぱそういう突っ込みができるというか、男性がちょっと上にの立ち位置に、いる構図っていうのはなんだかんだ女の子も好みますし、そうするとね、この人なんかちょっと頼れる人だなとか、ちょっとイケてる人だなみたいなポジションが取れるので、ぜひね、そんなバシバシ突っ込まなくていいので、ちょっと程よくね、突っ込みを入れられるような関係値になるのが大事かなというふうに思います。はい。
で、ポイント3つ目、トークテーマです。はい。で、トークテーマね、これ重要ですけど、主に3つの、まあ、テーマを必ず押さえていただきたいなと思ってます。はい。1つ目、まず推しトークですね。これはまあ、要は女の子が好きなもの、何推しなのかっていうところにフォーカスして、まずは話した方がいいです。まあ、好きなアーティストだったり、まあ、映画だったり、本だったりとか、そういったね、何、まあ、例えば、まあ、休みとか何やってんのみたいなところから探っていって、で、向こうが本当に好きなものっていうのが出てきたら、そこをとにかく話してあげる。掘り下げてあげる。と、やっぱ自分の好きなものを喋ってる時間って、やっぱ人間ね、気持ちいいですし、それに共感してくれるような人がいると、すごい嬉しいので、自然とね、やっぱテンションが上がって、心の扉もね、開いてくるので、ここはね、ぜひ意識して、まず最初はここを押さえていただければなと思います。で、続いて恋バナですね。これもマストですね。で、恋愛のトーク、まあ、結論このトークテーマって女の子が好きな話、興味を持ってる話をした方がいいと思うんですけど、で、恋愛に興味ない女の子っていないですからね。うん。女の子が生きていく中で恋愛っていうのは多分最優先事項になってくると思うので、自然とね、お互い、なんだろう、興味のある話題なので、話を盛り上がりやすいですし、距離も縮まりやすいですね、恋バナっていうのは。はい。で、まあ、この恋バナすることによって、まあ、自然と、まあ、向こうがどういう恋愛スタイルなのかとか、どういうタイプが好きなのかっていうのも分かってくるので、まあ、あまりね、付け焼き目の対応してもしょうがないんですけど、まあ、とはいえ、向こうの、例えば恋愛のタイプの話、は参考にして、その後ちょっと自分をチューニングしていくというか、若干そっちに寄せつつみたいな、うん。しっかりしてる人が好きみたいな人に対して、ちょっとね、甘えるスタンスで言ってもしょうがないと思うので、そこはぜひね、参考にして、今後の方向性を決めていきましょう。はい。で、三つ目。これもね、ぜひ挟んでほしいのが、甘しもネタっていうところで、まあ、どしもネタは正直厳しいんですけど、まあ、軽いしもネタ。ちょっとクスッと笑えるような下ネタだったら、ね、ぜひね、ちょっと様子を見て挟んでいきたいなと。まあ、注意してほしいのは、早い段階でこれに走ると良くないですね。ある程度関係値ができて場が盛り上がってきたタイミング、まあ、回の後半とかになると思うんですけど、で、まあ、なんだろうね、ちょっとワンナイトしちゃった経験あるのとか、ちょっとね、人には言えないような話とかあるのとか、なんか彼氏が変な性癖だったこととかないみたいな。まあ、軽いライターのところで言うと S なのか M なのかみたいな。っていうところで、まぁ、ちょっとね、こういう下ネタを挟むことで、なんだろうね、女性って結構想像力が豊かな、方が多いので、性的な話題になることによって、で、一緒に飲んでる、一緒に話してる相手との関係が、まあ、自然と無意識化ではあると思うんですけど、意識してしまうらしくて、なのでこの下ネタを刷り込んでいくことでその後のクロージングがしやすくなっていくことが多いかなというところですね。はい、トークテーマは以上です。で、4つ目最後ですね、エスコートもね、細かいようで結構差が出るところです。はい。で、まずお姫様スタイル。はい。まあ、要はね、女の子お姫様のように特別扱いしてあげてくださいというところですね。まあ、席に着くときに上着を取ってかけてあげるとか、椅子を引いてあげるとか、まあ、奥側の席に座らせてあげるとか、まあ、扉は自分で押して開いてあげるとか、うん。まあ、常にね、こんなに気を使う必要はないんですけど、この集中すべきところ、特にこの1対1で飲むみたいなところでは、存分にそういう気を使ってあげると、本当にね、いい気持ちになってくれるので、そこはぜひ、気をつけていただければなと思います。あと、会計のところですね。ここもね、スマートにぜひね、済ませていただきたいなと思います。正直ね、まあ、このおごるおごらない論争じゃないんですけど、お金どうするみたいなところって、結構ね、論点になりがちですけど、正直割り勘とかすると良くないなとは思いますね。それでいいっていう子も全然いるんですけど、向こうがとにかくそれ主張してこない限りは、男の子がまあ、さらっと払ってあげた方がいいですね。で、例えば、いいなと思う払い方としては、まあ、自分がトイレに行っている時とか、女の子がトイレに行った時みたいな後半のタイミングで、そこで、まあ、さらっと、相手に見えないところで、会計を済ませておくと。で、出ようかってなった時に、あれ、お会計はってなるので、女の子が、あ、いいよいいよ、ちょっと一旦俺払っといたから、みたいな感じで、
え、ごめんね、みたいな、私も出すよ、みたいな感じ来ると思うんですけど、まあ、そこでね、お金を受け取るというよりは、あいう、じゃあ、二次会の分お願いとかいう感じで言うと、すごく印象がいいかな、みたいな、と思いますね。これ、まあ、印象いいですし、自然とね、その後、もう、まだ時間を過ごせるような形に自動的になるので、非常にこの、じゃあ次のお金お願いね、みたいな形で締めるのがスマートかなと思います。はい。以上の4つのポイントを押さえて、ぜひ飲んで、女の子と差し飲みしていただければなと思ってます。まあ、結論としては、まあ、まずね、状況というか、環境を、ムーディーな環境で、お互いが心地よく話せるような状況を作っていくこと。で、まあ、自分の好きな、興味のあることを話しているときが一番人間ね、楽しいので、相手の興味のある話をする。まず相手が好きなこと、そして恋愛っていうところですかね、ここをマスで押さえていくと。で、あとは、まあ、まあ、聞き上手がモテるみたいなことってよく言われるんですけど、ただ話を聞いていればいいかっていうとそうではなくて、この人に話を聞いてもらいたいなと思えるような存在になるのが重要です。その中で、まあ、そのためにもね、七三分けの法則であったように、まあ、女の子になるべく喋る機会を与えてあげるとか、しっかり、合図を打ってあげるとか、まあ、ちょいちょいね、突っ込み入れたりとか、自分の意見を主張するみたいなところも大事なんですけど、そうやってね、女の子にこの人の話を聞いてもらいたいと思ってもらえるように振る舞うっていうことが、かなり大事かなと。で、ここのね、この3つをしっかり抑えれれば、もう、この人とまだ一緒にいたいって必ずなりますので、で、その後ね、まあ、もう一軒飲んでいこうかとか、まあ、ちょっとね、俺んち飲み直さないみたいなことを言うと、まあ、そうですね、ホテルとか出しにしてもいいと思いますし、かなりね、その先につながりやすい飲み会になるかなと思います。はい。以上、はい、今回は、どうやったら女の子を口説きやすくなるか、差し飲みの、はい、秘訣っていうことで話しました。はい。もしね、面白いと思っていただけたら、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。はい、ありがとうございました。